桜舞い散る中に忘れた記憶と君の声が戻ってくる。吹き止まない春の風、あの頃のままで君が風に舞う髪かき分けた時の淡い香り戻ってくる。二人約束したあの頃のままでゆるりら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 。桜散り出す思い出す意味なく灯り出すあの頃また気になる。変わらない香り景色風、違うのは君がいないだけ。ここに立つと蘇る